道を教えていただいたお客様には必ずお礼の再訪問、そして当日にお礼絵手紙を書きます。金箔が吹いても剥げない国産仏壇、お仏壇の販売が定食永田幸喜でございます。2020年3月3日、今日は火曜日かな、今外がですね、外気が8度、5時57分、朝動画でございます。いつと順番がいつもと逆になりましたね。あ、でも今日は3月3日でございますね。実はですね、毎年やってますけど、ご来店のお客、逆になってますね。ご来店の女性のお姫様、女性のお客様にはですね、買う買わない関係なしですね、必ず一人一個ずつですね、これサービスでプレゼントしておりますが、3月3日ひな祭りですね。はいはい、まあそれはともかくとしてですね、昨日実はですね、朝から河内の方にお伺いいたしまして、ちょっと家がわからなくなったものですから道を聞きました。で、道を聞いて、一応終わりまして、必ずですね、私はですね、道を教えていただいたお客様にはですね、必ず再訪問、お礼の再訪問、そしてですね、お礼絵手紙を書きます。実はですね、ですから、まずは道を教えていただきますよね。でその後、ありがとうございましたーってですね、無事に終わりましたーってですね、厚かましくこれ小冊子とですね、カタログと、でこちらニュースレターですね、ニュースレター、カタログもう一部ありますけどね、これとニュースレターをですね、どうもありがとうございました、もう助かりました、実際助かりますってですね。で、実際ですね、見込み客というかですね、そう言ってほら、何かの形でよく来ていただいたお客様に、ちょっと今日線香ろうそくのちっちゃいの持ってましたから、それもこうありがとうございましたとか、ね、手土産代わりに置いてですね、ありがとうございましたって、もちろんこの名刺もですね、置くんですよね。で、一応そういう形で、あとこの小冊子とかですね、こういうのを、でも決しても、昨日も言ったんですよね、本当ありがとうございましたって、もう助かりましたって、これよかったら見てやってくださいって、で、もしも仏壇の話があった時は紹介してください、ありがとうございました、失礼しますって言って帰ります。もう決しても、実は私、仏壇店でございましてとかね、そういうこと絶対やりません、もうどうもありがとうございましたって形でですね、もう帰ります。で、それからですね、帰ってから、私、こうやってですね、実はこれ、もう昨日分出しました、これはレプリカでございますけどですね、書いたこういうお礼絵手紙ですね、下手な絵ですね、一応桜でございます、これ何だろうかという話もありますけどですね、本当道を教えていただいてありがとうございましたという形でですね、お礼絵手紙は必ず書きます。住所が分かるお客さんですけどですね、大体ゼリンの地図見ると分かりますからですね、はい、必ずお礼絵手紙を書いております。ですから、これをですね、もうコツコツと続けております。で、口コミでですね、こういう口コミ、今は非常に口コミ大事でございます。情報がすごく多いね。こうやってSNS とテレビ、新聞、ラジオ、フリーペーパーとかいっぱい情報をお客さんいっぱい来てますからですね、逆にこういう口コミが大事かなという形でですね、コツコツとやっております。で、そのご紹介って形ですね。はいはい。買い形でですね、必ず道を教えていただいたお客様にはお礼、再訪問、感謝絵手紙ですね。で、ご縁を大切にですね、感謝の心を込めて再訪問&お礼で、カタログ、小冊子、ニュースレター必ず差し上げますって形ですね。で、当日に必ずお礼じゃと、そういうこの姿勢をですね、崩さずにですね、コツコツ頑張っていきたいと思います。はい。では、ここまで、この動画を見ていただいて誠にありがとうございました。これよりお礼を申し上げます。皆様の開運ご発展、お祈り申し上げます。